今回は関西バイクキャンプ旅に出かけます。初日の今日は愛車のレベル250と九州新門司港からフェリーに乗って大阪泉大津港まで移動します。大阪に着いたら堺市にある大仙公園と仁徳天皇陵を見学して貝塚市にある渓流園地キャンプ場に向かいますが、想定外の雨です。雨の設営だったのでブルーシートが常設してあるこのキャンプ場助かりました。設営できたのでとりあえず乾杯。お好み焼きを作って食べました。関連動画の URL から本編も見てね。